これをね、はい、今から革工房たくさんが新しい店舗をオープンされて、プレオープンされてますので、お祝いのね、気持ちのお花を届けに行きたいと思いますので、はい、行きますよ。着きました。ここはね、革工房たくさんのところに来ました。これね、自分で直さったんですよ。あ、おしゃれな店ですね。ほんまにバイクとかも古いの置いてあるし、うん、ここにね、これも入ります。こんにちは、たくさん、おめでとうございます。おめでとうございます。ここ来ますよ。はい、これ全部手作りでしょ。そうです。すごいな、おしゃれ。おしゃれね。世田谷ベースみたいな。パクベースです。いや、パクベースです。パクベース。革工房、革職人のタクさんです。タクさん、申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。前にね、僕もあの、はい、財布とね、シャバンドもらったんですよ。タクさんの革で。もともと台風でちょっと屋根が飛んでなくなってた物件を、うん、地元の工務店さんやら手伝っていただきながら、これもおしゃれやないやな。これもそうですね、京北の在住の、うん、あの鉄の鉄工屋さんに、あの、うん、オーダーして、あの人、狭間鉄工さん、狭間鉄工さん、はい、でこのドアも、うん、山の家具工房さん、あ、これ、はい、あ、ドアはそこへ作ってもらってね。そうです。で、あの取っ手とかもバイクのピストン使ったりして。あ、これね、はい、バイクのピストン、すごいなぁ。おしゃれですね。この扉は見たことないですわ。あの古い BMW のピストン、うんうん、何度かちょっと、ね、あの焼き付かせて取ってあって、これこれこれええ感じやで、これもちやもちやもんね。まあ、ほんまに。でね、やっぱり途中で折れてもらった。うんうん、うん、またこれ、京北に新たな新しいね、お店がオープンするんでね、楽しみですね。そうですね。うん、まあ、あの、レザー自体がやっぱりその、ライダーとのニーズも結構やっぱり、マッチングが良くなるので。そうやね。そうやね。うん。それでまあ、例えば、まあ、革ジャンちょっと修理してほしいとかいうのも含めて。僕ももうバイク手放したからね。また乗りましょう。また、あの、乗りたくなったら買いますわ。これも結構やっぱり、いろんな頂き物の建具とか使って、うん、もう、新材は本当屋根の方は使ったんですけども、それ以外は本当にいろんな方から頂いたものを使って、なんかこう、新しいお店っていう感じじゃない、うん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 、元からあったのかなっていうような感じで、ちょっと作りたかったんで。けど新しいと。そうですね。確かですね、これね。そう、これも京北の、自分で舐めして。そうです。すごいな。自分でこんなのできるって。これもやっぱ冬の系と夏の系でまた。これ何の系？これ冬の系です、ね。あ、冬の系。うん。うん、下とか京北の下側。あ、これで。そうです。熱の部分。はいはいはい。ちょっとしたまだ小物しかちょっと作れてないんですけど。獣害駆除の皮をこう舐めしてる部署で、うん、そこに送って舐めしてもらうものを、あ、なるほど、はい、ここ体験もできるんですか。ここはそうですね、そこに、こう自分で作ってるようなプロの主催とかもできる、カタンと、はい、体験ね、そこに来るよ、体験できる。やっぱ自分で食われるし、自分で食べたら食われられる、例えばこう、川崎のバイク乗ってたら川崎のライムグリーンと黒ととか、イタ車だったらみたいな、ドイツ車だったら黒と赤と黄色ととか、そういう感じでまたちょっと、ヒロちゃんこれな、はい、今度な、はい、ちょっと作りに来てな、いいですね、今度嫁とな3人で来て、バイクのキー、あのバイクのキーにつけてね、いいですね、めっちゃくちゃいい、そうだしね、紹介していただけたら、2階の方は、商談ルームになっていて、オーダーメイドとか、そう、またバーカウンターとか、これもまあ、いただき物なんです。隣でこうできてて、あらですね。
るので、ね、50分たらどうよ。ねえ、めっちゃいいですわ。ではこれ実際動いてるの？あ、これリアルに使ってます。あ、リアルで、はい、へえ、すごいな。どうしてもやっぱりその湿度とかあってで調整が必要だったり、日頃のまあメンテナンスも必要という意味では、あのまあ僕も結構古いもの好きだったり、古いバイク好きだったりやっぱこう自分が手を入れてあげないと調子よく動いてくれないっていうところも、はい、こうそれがいいやね。それが、うわー、これ、ヤマちゃん、これうわー、おしゃれ、やばい、ここめっちゃおしゃれ、ここで商談したいわ。このマップが、あの川の在庫機能になってる。あー、なるほど、あ、選んでもらえるんや。そうです、そうです。めっちゃおしゃれやな、この店は。めちゃくちゃセンスいいですわ。ありがとうございます。激ヤバ、激ヤバ。今、ね、SDGs とかいろいろ、そうやね、有効利用をね、そうですね、環境に優しくね。そうで、やっぱもともとはやっぱね、動物っていう生きるものを、うん、そうやね、うん、そりゃそうだ、なるべく無駄なく使ってあげたなと。3、2、1、はい。こんなにね、最高な京北、まだまだいろんなことあります。こんなに一部です。けど、自然の恵みを感じて生きておりますので、皆さん遊びにやってください。